うららチャンネルようこそ。どうもグッシューです。来たね。はい、ということでちょっと新しいねシチュエーションのポーズ入れさせていただきました。はい、本日はなんと、はい、まあ、うらうらチャンネルとしても悲願ですね、三菱重工浦和レッズレディースの方に手を出させていただくことになりました。拍手。イエーイ。いや、ありがたいですね、はい、男子のみならず、はい、女子もやらせていただけると許可が出たんですね。いつもなら対戦相手情報を配信しますが、本日はレッツレディースのお話ですね。はい、たくさん試合を見させていただきました。なんせいよいよもう今週末ですね、10月23日日曜日にウィーリーグの方が開幕いたします。初戦の相手は長野パルセイロラディースです。ウィーリーグは現在11チームでリーグタイトルを争い、ホーム&アウェー方式の総当たり戦で10月から翌年6月まで熱戦が繰り広げられます。長いんですね、はい、長丁場だ。まあ、今月頭までウィーリーグカップが行われていて、レッツレディスは見事優勝を成し遂げております。さすが浦和の女子たち、ね、あーすごい。そんな浦和の女子たちを率いるのが楠瀬直樹監督。2021年からチームを率いており、男子の町田ゼルビアでの監督の経験もあります。レッツレディースをリーグ王者に導いてくれ。クーシーさんは推しの選手は誰ですか？推し、はい、推しか一人、何人でも大丈夫ですよ。そんないいんすか？まあやっぱりね、このうらうらチャンネルの、はい、まあ、インスタグラムをフォローしていただいてる遠藤優選手です。素敵ですね。ありがたいですね。遠藤選手は埼玉県出身で、浦和のアカデミー出身の子です。右サイドを主戦場としたアタッカーで、身長はオフィシャルでは157センチなので、ケイちゃんと同じぐらいですかね。はい。逆にケケちゃんは誰推しですか？私は塩越選手ですね。コッシーね、コッシー。浦和の中盤の真ん中で、うん、間違いなく攻撃の核ですし、前線やサイドに足元に出すパスなのか、スペースに出すパスなのかの判断を狭いスペースでもできます。体の使い方も一級品で、うん、攻撃のタクトを振るのはゆずです。ゆず。塩越選手は川越市出身でアカデミー出身となっております。あ、川越出身なんですね、はい、そういえばこの間川越のお祭り行ってきまして、いや久々3年ぶりでね、非常に盛り上がっておりましたね。人いっぱいでしたか？いやすごい、みんなこんなの。浦和がサッカー王国を掲げるには、このレッツレディースの躍進も必須です。男子のトップ、女子のトップ、アカデミーなどが結果を出して初めて自他ともに認めるサッカー王国になると思います。レッツレディースには今我々2人が挙げた2人以外にも、チームの支柱である安藤梢選手や直本選手や柴田選手、和製ベンゼマの菅沢選手などもいます。和製ベンゼマなんですか？まあ、グーシーが勝手に言ってるだけですね。バロンドールおめでとうございます。あとはうらうらチャンネルの生配信中にも名前が挙がっていましたが、アンダー代表のセンターバック石川リオン選手も注目ですね。わー、すごいね、リオンちゃん、名前かわいいですね、リオンちゃん、うん、今風ですね、はい。まあ、先日のチフレ ASL 戦埼玉戦を見て、まあ、正直びっくりしたのですが、石川選手と、あ、高橋花選手かなの2センターバック圧巻でしたね。もういい盾がバシバシ入るし、セットプレーからのね、石川リオン選手のゴールなどもありましたし、まあ、非常に目立つ2センターでしたね。まるで岩波選手と選手ですね。いやすごいとこ出したな、ショーレ。そのレッツレディースの試合を見ると、もう本当にレベルが高くて、足元の技術は非常に高い、びっくりしました。もうワンツーや裏への意識も非常に高いですし、狭いところでもしっかりボールをつなげる、もうこれは足元の技術がある証拠ですね。見応え非常にありです。正直ぜひスタジアムで見てみてください。そうですね、まあ、現地も行きたいし、レッツレディースの試合の生配信もやりたいですね。現地といえば開幕戦の埼玉スタジアムで福田しおり選手のオムレツが発売されますね。ああ、出てたね、SNS とかでもね。塩越選手や直本選手のおかきも販売されますね、うん、おかきか、レディースにも来たんだ、おかきが。オムレツも美味しそうですし、
かき。またレッツランドではレディースの特別ブースも設置されてるみたいですね。あ、もう散歩がてら行ってみようかしら。散歩は厳しいか。はい、ということでいよいよ WE リーグカップ王者を引っ提げ、 WE リーグの方がホームエスタディオン埼玉2002にて開幕します。この長野パルセイロレディース戦を皮切りに熱い戦いが始まります。浦和のエンブレムを背負う限り勝たなくていい試合なんて一つもありません。それは男子も女子も一緒です。勝てレッツレディース、やったれ浦和。レディースでもやったれ浦和やるんですね。そうなんだよ、ちょっとね勢いでいったね今ね。まあ、今シーズンのレッツレディースのリーグ戦の方に関しましてはこの浦和チャンネルの方でもまあちょっと散発的にはなるとは思いますが、生配信の方も極力やっていきたいと思います。共に応援していただければ幸いです。よろしくお願いします。スタンスは男子のトップと変わりません。はい、ということで元気に締めたいと思います。遠藤優選手のインスタグラムいつも見てるよ。せーの、バイナラー、レディース頑張れ。この動画がちょっとでもよかったらチャンネル登録よろしくお願いします。グッドボタンとコメントもお願いします。その踊りなんだ。グーシーさん、うん、どの子がタイプですか？ん？顔ってこと？外見ってこと？全部含めて。全部含めて。いや、そりゃ皆さん大好きですよ。浦和のエンブレムを背負う限りね、皆さん大好きですよ。じゃあ何をおっしゃいます、そんなね。大好きな中の一番大好きは誰ですか？うん、それだ。え、さっきいや、でも待って待って、はい、顔は顔の中で。遠藤優先生。噛んでます。